グータラズです。今日はね、また競馬ス友の会シリーズピクシスをキャンピング仕様にってやつだね。またやっていきます。しばらく続くねこれ。取り急ぎこれしかやってないです。なので急いで仕上げてお父さん乗せてあげたいなと思ってるんでね、とりあえずこればっかり続くんでね、ちょっと見てあげてください。ギャレーの反対側、今回はギャレーを作った反対側に小さなカウンターを作ります。後々にちょっと出てくるんですけど、下に見えてるテーブル、あれを使うんですけどね、それをちょっと使うためにこのカウンターが必要なのでね、ちょっとその小さなカウンター作ります。で反対側でも使ったところにまたサービスホールでね空いてたので、そこにまた高ナットを仕掛けます。そしてね、土台となる足、土台となる木材にね足をつけて、カウンター風にねしていきます。で下まで伸ばす必要もないので、サービスホールの上にちょっとカウンター、小さなカウンターがね来る感じなイメージです。下までボックスで作っちゃうとスペースも狭くなるので、あそこは開けるようにして、上だけちょこんってそのカウンターを作るようにしました。また例によってエアネーラで打っていきましょう。でカウンターなので、ここね少し力加わると思うので、ビスをね打っておきます。エアネーラーだけだとちょっと不安なので、こういうところビスをね打っておくと強度出ますのでね、ここにビスをね打っておきました。でああいう感じ、あそこにサービスホールでまた超ボルトで止めるようにね、ほらあれに天板乗っけただけなんだよね。そしてね大きめの天板を乗っけて、この今乗っけてるのが化粧の天板になる感じです。これで完成という感じだね。これでボンドつけて、またエアネーラーで打って、でねほらああやって一体感をね出していくって感じです。あれだけです。あれをちょっとねやりたかった理由がね後々に出てきます。次の回ぐらいかな、出てきますんでね。仕上げはね例によってバッテリー切れてましたそう活用方法がね次のね動画に出てきます。でもってね次の作業に入ります。ギャレーを作った時に扉あったじゃないですか。取っ手がなかったじゃないですか。なのでね取っ手をつけようと思ったんですけど、取っ手をつけるとね頭とかぶつけるなって思ったんでね、穴にします。で穴を開けてるねキャンピングカー結構あったんで、軽バスのね軽キャンピングがあったんで、それを参考にして穴にしました。でホルソーでね穴を開けて、2箇所穴を開けてね、あとはジグソーで広げてあげて、でつなげてね大きな穴、楕円形の穴をね作ってあげます。こういう感じで、あとはねトリマーで面取りしていきます。綺麗に面取ると仕上がりもすごくいいので、この辺やっぱり手がかかるところなんでね、ちょっとなんていうのかな、手をかけた時にスルッと入るように面取りってすごい大事です。きちんと面取りしてね、あと最後ヤスリかけて、であとねヤスリでちょっとね形整えて、最後ねサンドペーパーで紙ヤスリでねバリをきちんと落として完成です。ほらきちんと出るとね面も取れてね気持ちいい触り心地です。でねまずは電子レンジのところのギャレーでね、ギャレーの電子レンジが入るところの蓋ですね、それをつけてみましょう。位置はね適当に決めました。だいたい真ん中だけどね、ほらそうするとねほんと取りやすくなりました。取っ手よりいいかなと思って、なんかいいよね、取っ手よりいいなと思って。取っ手だとどうしてもねぶつけたりするかなと思って、やっぱ狭いんでね軽キャンピングって狭さとの戦いって前回も言いましたけどね、だから極力その取っ手一つ取っても違うな、取っ手一つでもね頭ぶつけたりするのでね、あんなにしました。反対側のね戸棚、こ
これもね、同じように穴開けていきましょう。そう。あとね、条件をつけられた釣り仕様にってことを覚えてますよね。なので、ここにね、ちょっとあるものを作りたいなと思ったんです。そう。リールホルダー。リールホルダーって、みんなリールだって釣りやってる人は、ロッドホルダーつけて、で、ロッドにこのリールつけて、で、ロッドホルダーにこうつけてるって感じなんですけどね。うちの父ちゃんあんまりこのロッドホルダーにつけっぱなしのリールが嫌みたいなんで、ちょっとそれにこうなんていうのかな、並べれるように、リールだけを並べれるようにでね、毎回洗ってるんですよ。なので洗って干しておける場所っていうかな、そういうのをね作っておきたいなと思ってでね、やっていきます。そう、またね、サービスホール反対側もありましたね。ギャレを止めてたサービスホール反対側にもありました。ここにね、リールホルダーを作ります。そう、ここも超ボルト。全部ね、取り付けはね、超ボルトです。工具一切なしで、このキットは外せるように作ってます。そういうね、あれで作ってますからね。そう、ここにベースを作って、ここにね、リールホルダー、ちょっとね、作っていきます。これ本当に簡単に作ってます。もうはしごみたいに作ってます。って言ってるのは、バッテリー切れたから。これ、もうできてた。いやー、気づいた時に完成。本当に作業に夢中になってるとね、バッテリー切れてるな。しかもバッテリーも弱いんだろうな。もうカメラも古いですから。本当にね、丸い棒のね、木材買ってきて、それをね、つけてるだけです。簡単です。それをね、サービスホールにね、ギュッと止めるだけ。これで4つのリールを止めれるように、このリールホルダーを作りました。リール自体を止めるのは、リールシートっていうのかな。あれね、売ってるんですよね。あれをね、つけてあげます。まだ到着してないのにね。到着して完成した時にね、ちょっとリールつけて、揺れ具合だとか、そういうのもね、ちょっと見てみたいと思います。だんだんとできてきてましたけどね。そうそう。ロッドホルダーどうすっかな。ってことでね、本日の作業はここまでだね。本当に今回はざっくりというか、結構短い作業時間だったんで、3日目だね。ギャレー制作から入って3日目。本当に作業時間短かったんです。で、なぜかしらこの日すごい風が強くて、すごい寒かったんですよ。なのでね、やっけ来てますけど、本当に寒かったな。でどんどんね、近づいてます、完成まで。あとはこの次の回に出てくるんですけど、本当にキャンプをするための道具っていうのもね、またね、作っていきたいと思います。せっかくキャンピングカーなんでね、キャンプ、車中泊するじゃないですか。キャンプといったらバーベキューだとかね、外でご飯食べたりだとか、そういうのもね、あると思います。基本この車、1人用のキャンピングカーです。2人で行くとかはね、でかい方で行くんですけど、これ本当に父ちゃんが釣りのために使うキャンピングカーです。基本1人です。ですけど、1人でもね、外でご飯食べたりだとか、そういうのもね、すると思うので、そういうのもこう考えて、次の回でね、ちょっとあるものを作りたいと思います。あるものを利用してあるものを作るんですけどね。次はね、その作業動画撮っていきます。キャンピングカーばっかりのね、軽キャンピングのばっかりの動画になってますけどね、取り付け本当にね、急いで作りたいっていうのがあります。これを終わればまたスカイラインに戻ったりとかするんでね、ちょっとまた皆さんお付き合いください。本日もご視聴ありがとうございました。